わしの名はアリストテレス、万学の祖と呼ばれておる。今回は皮膚の再生と老化に迫る研究を紹介するぞ。さあ一緒に扉を押し開こう。ここは熊本大学国際先端医学研究機構、佐田特任准教授の研究室じゃ。一体どんなことを研究しておるんじゃ。私たちの研究室では皮膚の再生と老化について研究をしています。で、特にこの幹細胞の働きというのに興味を持っていて、皮膚の再生能力っていうのは非常に高いんですけれども、その再生っていうのは皮膚の幹細胞によって支えられていることが知られています。普段皮膚っていうのは髪の毛がこう生え変わったりとか、皮膚がこうターンオーバーしたりするんですけれども、その時に新しい細胞がこう生み出されるんですけれども、それを作っているこの大元が皮膚の幹細胞なんです。ただこの皮膚の幹細胞の働きっていうのは年を取るとだんだんこう衰えてしまうっていうことも知られていて、でそれをステムセルエイジングとして知られています。でこのステムセルエイジングのメカニズムを我々はこう明らかにしたいと考えて研究を行っています。ふむふむ、具体的にはどんな研究に取り組んでおるんじゃ。皮膚の幹細胞っていうのは幹細胞自身がこう加齢すると変わっていきますし、その環境っていうのも結構変わるんです。例えば皮膚でいうと年を取るとこう炎症が増えたりだとか、ストレスがたくさん蓄積したりとか、こういう変化があるんですけれども、これがどういう分子によって制御されているのかといったメカニズムをこう明らかにすることによって、こう幹細胞レベルでこう老化をどうやって制御するのかって、そういう開発につながっていくかなと。幹細胞がまず年を取ると結構分裂がしにくくなったりとか、なんか本来こう分化細胞をこうたくさん生み出す能力があるんですけど、その能力が衰えてしまうんです。でそれはやっぱ幹細胞にかかるこうストレスであるとか、炎症環境っていうのが幹細胞にちょっと悪いことをしていて、でそれで幹細胞は自分の能力を発揮できなくなる状態ができている。でそういう何かしらこう悪いものっていうのをこう取り除いてやれば、幹細胞本来の力を発揮して、で再生能力っていうのを取り戻せるんじゃないかっていうのが私たちの研究の仮説で、そういう因子、実際やっている因子を同定することによって、それが可能となるんじゃないかと。文部科学大臣賞を受けた研究ってもっと結構基礎的なところで、そもそも皮膚の幹細胞っていうのはどの細胞であるのかっていう、幹細胞のマーカーが同定されていなかったので、それすら分かっていないという状態だったんですね。で、そういう基礎的なところから今はもう少しその老化だとか、再生医療とか、そっちの方面に発展させてやっているというか。佐田特任准教授の研究は今後どのように生かされていくのじゃ。人生100年時代っていうことが言われていて、みんながこう健康に健やかに長く生きられる社会がだんだん到来するっていうことが言われて、やっぱり国内外でその老化研究っていうのはすごい勢いで進んでいるんです。で私がやっているこの皮膚のステムセルエイジングの研究もそうですし、皮膚以外のこう組織でもこの老化に関わる因子とかが結構同定されてきて、でそれによってこう老化の基礎的な理解が進むと、自分がこういった生き方をしたいとか、こういうふうに健康的に生きたいとか、そういった人の願いが叶うような世の中になってくるんじゃないかと思っていて、で私の研究は一つ一つはちっちゃいんですけれど、そこに貢献できるんじゃないかなということを考えています。例えば皮膚でいうと、紫外線とかはやっぱり皮膚の老化にはすごく悪いですし、食事制限をするっていうのは老化にとってはすごくいいことっていうのは結構古くから言われていて、あと運動とかですね。そういった結構老化に促進するようなファクターとか、それを抑制するようなファクターっていうのはだんだん分かりつつあって、やっぱり食事運動睡眠と紫外線ですね。皮膚は腸内細菌っていうのは本当に体中のいろいろなところに影響があるっていうことも最近研究が進んできますし、皮膚でいうと皮膚には常在菌がいるので、それは皮膚の幹細胞にもやっぱ作用をして、で炎症を制御したりだとか、老化を制御したりする役割があるので、その辺のことも結構興味を持っていて、自分も研究しています。この研究が進んでいくと、長く健康に生きられるような社会の実現につながっていくと思います。これからの先生の活躍がますます楽しみじゃ。